アニメにはたくさん可愛い女性キャラが登場しますよね。クール系、ロリ系、ツンデレ系などなど数えたらキリがない。その中でも二次元だからこそ特別に燃えるジャンルが存在します。何かわかりますか？そう、男の子。男の子とは見た目は女性または中性的で性別に判断がつかないが、れっきとした男の子と指し、男の子キャラでことを済ませているという本物の強者も数多く存在するほど。ということで今回は男の子をテーマとして、女性キャラより披露している男性キャラトップ9を紹介。若干のネタバレを含みますので、その点はご注意ください。ではスタート。はい、どっからどう見ても美少女である彼は正義くんのリベンジで登場するシュリー小十郎。その見た目から100人中100人は女性と答えるでしょう。ヘアピンをつけた男子にしては長い髪を持ち、キラキラ輝いたピンク色の大きな目、華奢な体格。声は女性声優である早見沙織さんが男性声を出しているといった感じなので、喋らなかったらほぼ女性です。しかもスイーツ好きで無自覚なのか分かりませんが、食べ方も女性のような食べ方。しかし心はしっかりと男性であり、作中に登場する富士宮猫に好意を抱いています。ハイオレニャルコさんに登場するハスタ。大きなアホ毛2本が触角のように生えている特徴的な髪型をしています。見た目は完全な金髪美少女ですが、残念ながら男です。彼の見た目が可愛いのもそうなんですが、最も可愛い部分は声でしょう。そう、数多くのツンデレキャラで担当を務めている釘宮理恵さんです。これだけで100点満点。声が釘というだけでどんなアニメでも見れてしまう絶対的な力があります。またハスタは小学生から中学生程度の見た目に見えますが、れっきとした成人男性です。高位の王という本気の戦闘形態児では年齢に見合ったたくましい美青年に変化します。この形態児では外見だけでなく人格すらも変わり、紳士的で落ち着いた口調となります。とにかく可愛いの一言。そこら辺の女性キャラを凌駕しているこのキャラの名前は荒木孝太郎。なぜ彼はこんな女性っぽい格好をしているのか、その答えは単に女装好きだから。別に男性が好きというわけではなく、自分が男ということを認識しています。幼い頃から可愛い女性ものの服が大好きで、ついには家にいる時も外出する時も学校に登校する時も常に女性の格好をするようになったというわけです。いやー、しかし本物の女性より女物の服を着こなしている可愛い男子、こんな姿を見ると僕を含め新たな性癖に目覚めてしまう人は必ずいるでしょう。全てはこのキャラを作ってしまった人の責任。ありがとうございます。言うまでもなく見た目は完全な美少女。短編アニメ姫ごとに登場する主人公有川姫。彼はなぜこんな格好をしているのか、それは両親のせいで多額な借金を背負わされ、その借金を同じ学校に通う生徒会の3人に肩代わりしてもらうことを条件に、学校生活を女装で過ごしてもらうという使命が与えられたためです。設定はぶっ飛んでいますが、テンポが良くアニメは割とサクサク見れる感じです。彼は性格も声もれっきとした男であり、決して女装が好きというわけではありません。見た目は完全な美少女のため、男とバレているにもかかわらず、校内の男子生徒たちはついつい彼にドキドキしてしまいます。また彼には弟がいるんですが、こちらです。妹ではありません、弟です。名前は有川かぐや。兄とは違ってこちらは自分から好んで女装をしています。親は借金王、子供は女装兄弟。こんなぶっ飛んだ家族は他にいるでしょうか。第5位はシュタインズゲートで登場する漆原ルカ。このキャラといえば、だが男だというセリフが有名です。彼が巫女の服を着ている理由は父親の趣味のせいです。無理やり娘に巫女服を着せる父親は完全に変態です。彼は料理、掃除、洗濯、家事は何でも器用にこなし、性格はピュアで控えめ。女性らしさでは作中トップを飾ると言っても過言ではないでしょう。だが男だ。また彼は作中で主人公岡部凛太郎の過去改編の影響によって一時的に本当の女性になっています。しかし岡部が元の世界線に戻るためには性別を戻さないといけなかったので、最終的には男に戻っています。ハイスクール D×D で登場するギャスパー・ブラディ。可愛さだけなら他のヒロインに負けず劣らずというところでしょうか。彼は純粋な人間ではなく吸血鬼と人間のハーフ。
吸血鬼は日光に当たると消滅してしまうのがお決まりの設定だが、彼は特殊な吸血鬼のため日光浴びても全く問題ありません。さらに普通は大好物であるはずの血も生臭いからという理由で彼は好んで飲まないんです。また彼の趣味は女装であり、女子の制服を着ているのはそのためです。性格も乙女なのか、アニメでは風呂に入る際は胸部まで隠しているほか、彼の裸はなぜか毎回隠されているため誰も彼の裸を見た者はいません。本作の女性キャラですらあらわになっているというのに。そんな彼は見た目は弱そうだが、実はとんでもない能力を持っているんです。その能力とは、自分の視界内の時間を停止させるというかなり強力な能力。この能力によって作中で様々な活躍をするんです。ただ可愛いだけじゃないんです。第3位は木下秀吉。木下秀吉という名前は豊臣秀吉の旧名の一つから来ています。彼はしっかりと自分は男だと認識しており、自分は男だと断言しているんですが、その見た目から周りの生徒からは全く男性として見られていません。そんな彼の特徴は、語尾に何々じゃをつけて話す G 言葉を使います。これは豊臣秀吉を意識しているのではないでしょうか。また声帯も自由自在に変えることができる。つまり男性の声も女性の声も出すことが可能。したがって一目で彼を男と見抜ける人は絶対にいないでしょう。あまりにも性別が分からないため、この作品世界では第三の性別秀吉というものが存在します。それは銭湯では男湯女湯の他に秀吉湯、更衣室では秀吉更衣室と、彼一人の存在のためにもう一つの部屋を用意されています。周りはそれを全くおかしいと思わないぶっ飛んだ世界観です。見た目が可愛すぎてもう一つの性別が作られるほどの彼は真の男の子と言えるでしょう。有名なジャンプ作品暗殺教室に登場する3年 E 組塩田渚、中性的な容姿をしており、本作が始まったばかりの頃は男性徒として過ごしているが、実は女性なのではないかという性別議論が繰り広げられていました。しかしアニメ1期第14話の水着会で渚が男の水着を着用していたため、そこで男だと確定しています。またアニメ1期第20話では作戦遂行のため女装しているんですが、これがマジで可愛いんです。少し照れているところが可愛さをさらに引き立てています。また可愛さだけでなく男としてのかっこよさも彼は兼ね備えているんです。例えば友達を守るためなら危険な相手にも一切物怖じせず向かっていく勇敢さ、殺気を隠して相手に近づく才能や殺気で相手をひるませる才能などを兼ね備えた暗殺者としての強さ、以上から渚は可愛さとかっこよさの両方を兼ね備えたキャラとなっています。両方を兼ね備えたキャラは結構珍しいんではないでしょうか。人気が出るのも納得できます。第1位は皆さんも予想できたのではないでしょうか。1位はやっぱりこのキャラ、戸塚彩花。どの男の子ランキングでも必ずと言っていいほど戸塚は上位にランクインしており、このキャラなしでは男の子は語れないでしょう。あまりの可愛さゆえに主人公である八幡は戸塚を可愛すぎると絶賛。作中ではかなり可愛いヒロインが多数登場するにもかかわらず、男である戸塚を一番絶賛しちゃっています。無理もありません。一応性別は男ですが、身長は小さく体格も全体的に細め、肌も透き通るような白い肌、クリッとした目、可愛い顔立ち、さらに声までも男にしてはかなり高め、性格も控えめで誰にでも優しく心まで透き通っています。可愛すぎるゆえ近づきにくいのか、男友達はあまりおらず、八幡と初めて会話したのも2年生になってからとなっています。また努力家でもあり、テニス部としてテニスの実力をつけるため朝昼に欠かさず自主練、部活がない日はテニススクールに通うなどの徹底っぷり、一生懸命部活に打ち込む彼の姿を見て惹かれていた方も多いんではないでしょうか。